こんにちは。このビデオでは Oppo Ace2 のフローティングキーボードを修正する方法をお見せします。ご覧。キーボードは今フローティングモードになっています。それを修正するには3点アイコンをクリックしてフローティングボタンをクリックするだけです。ご覧。私のキーボードは今デフォルトモードに戻りました。これでこのビデオは終わりです。もし気に入っていただけたらいいねとチャンネル登録をお願いします。